川崎市多摩区の私立日本民家園は、自然豊かな生田緑地内にあり、東日本の代表的な古民家をはじめ、水車小屋、高倉など25件の建造物を全国から移築。そのすべてが国、県、市の文化財指定を受けており、日本を代表する古民家の野外博物館の一つとなっています。4月29日に行われた開園50周年記念伝統芸能公演祝いは、国指定重要有形民俗文化財の旧船越の舞台を会場に、地域で活動する郷土芸能団体の川崎古式消防記念会7番組、すげし姉妹保存会、そして新城郷土芸能林曲持ち保存会が出演。いずれも祝いの席にふさわしい演目を披露し、200人を超える多くの来場者をもてなしました。また本館企画展示室では、開園50周年の記念特別展示、日本民家園今昔物語も行われました。ここでは開園時のパンフレットや写真など貴重な資料が多数展示され、好評を博しました。